こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アンドラーズと申します。いつものネタなんですけど、あの40歳年離れてるんですよ。よう言われるんですよね。どんな関係か。もういつものネタなんですけど、赤の他人です。これし、このネタ知ってある人も、ね、だいぶ少ないと思うんですけど、ね。もともと他人やけど。木村進むという松竹の、かわいそうな子供がヤクザみたいな人にボコボコ行かれてるんですね。でそこへこうお母さんらしき人が入ってくるんですね。この子だけは助けてやってください、不憫な子供で。その木村進があのおばあさんなんですけどね、その子供の上におっかぶさって言うんですね。そのヤクザみたいな人が言うんですよね。おばあちゃん、この子の母親かって言うんですね。ほんなら木村進が悪化の他人ですって言うんですね。そこでみんなずっこりでコマーシャルに入るというネタだったんですけど、大体ここで死んでなんのこの世代ではない人なんですけどね、はい、あの吉本新喜劇でこういうネタがあの生えてたんですけどね。なあ、お前で感じなあ言うても分からない。花木京とかね、淀川五郎とか全然分からないんですけどね。なんとな、はい、
次行きましょうか。次行きましょう。はい、まだ次答えます。大体 MC でもう20分ぐらい曲1曲とかね曲1曲はいつじゃん曲2曲2曲最後の曲ちょっとカットしようかな、うん、昔ね喋の仕事喋り仕事やったんですよトークがほんでそれ癖って言うの昔のねあのちょっとまあそんな話ばかりで障害なんですけどボブ・ディラン好きなんです彼もボブ・ディラン、この年でボブ・ディランなんですよね。僕の年でボブ・ディランってちょっと時代あれなんですけども、そのボブ・ディランをまあ、昔は高校、大学の時に英語で歌ったりしてたんですけど、今はちょっと日本語に自分なり直してね、あの日本語に歌詞返して、もうほとんど意訳言うなんて自分の歌詞になってるんですけど、あのそんな感じでちょっとまあ、やってるんですけどね。よろしくお願いします。次は定番の風に向かって。認めてもらえるの？どれだけの海を白い跡が飛べば砂浜で休めるの？どれだけの弾丸が降り注げば平和な世界になるの？その答えが友達よ風に待ってるだけさ。時間が過ぎれば山は海に洗い流されるの？どれだけ存在し続ければ自由になるの？どこまで知らなかったと笑うの？その答えは友達よ風に待ってるだけさ。
風に待ってるだけさ、その答えは友達を風に待ってるだけさ。